いやー、マフラー下手とかじゃなくて、俺個人的にめちゃくちゃ切りが良かったと思う。どうだった？めちゃくちゃいいね。みんなもどう思ったかコメント欄で教えてください。実際上手い人にこれやってもらったらどうなるかって検証したくない？小川のビースタイルタカさんとかめちゃくちゃ上手いから作ってもらえるかな。突撃コール依頼をしてみたいと思いますんで、次回の動画でそちらをチェックお願いします。